かしら。レイスって形も大きさもわからない。どうやって探せばいいの？落ち着いて、集中して魔力を感じるの。向こうから行ってみよう。なんだこの小せえのは。ふざけんな強化のやつ。これじゃ腹は膨れねえ。俺にこんな仕事を押し付けやがって。タルタロス、こいつがフェイスを起動させたのね。逃げ切れない、やるしかないよ。本当に暴れちまうぞ。俺の呪法は全てのものを切り裂く。両刀天下五剣鬼丸。発動まであと5分。さすがにこんなに近づくとすげえエーテルナノ濃度だ。臭くていけねえ。だがそのエーテルナノが魔法を滅ぼす。大陸中の魔力を奪い、俺たちの呪法が世界を支配する。お前はその前に粉々に砕いてやる。この猫は食っていいのかよ。私の体内に入れば、もしかして私も夏さんみたいに。なんだ。あんなに臆病で弱々しかったウェンディが。この空間は今私が支配しているんだ。天竜の初めで面白い。俺の妖怪の切れ味さらに増すぜ。
ゆずまる天竜の斬撃ウェンディ、もう時間が…わかってる、これで決めるターン、やふん天竜の…私はこの空間を支配してるんだ。無駄なことを。俺の妖刀に切れないものは。ほんの少しでいいから、夏さんのような力を私に。熱流奥義昇波天空戦。しない未来の余地、ううん、正確には検索したの。いくつも存在する未来の可能性の中からフェイスが発動しない未来を見つけ出した。確か未来の私はここの魔法陣をこうやって動かして。すごいシャルル、本当にすごい。これで私たち、ここまでなの。この先の未来は真っ白、もうないの。どういうこと。誤解しないで、フェイスは止まる。この文字に触れば、触ったらフェイスは自爆する。つまりね、私たちも助からない。私思うんだけど、魔法がなくても生きていけると思う。ダメだよ、みんな戦ってる最中、今急に魔法が使えなくなったら。そうよね、ウェンディ、爆発の範囲が予想、予知もできない。できるだけ遠くへ逃げて。ここは私がやるから。何言ってるのよシャルル、ダメだよ。お願い、生きて、ウェンディ。ダメ、シャルルを一人にはさせない。逃げなさいよ、起爆できないじゃない。やだ、私たちはずっと一緒なんだ、ずっと。ウェンディ、もう飛ぶ力も残ってない。
逃げられないのよ。わかってる。私だってもう動けない。遠くへは行けないよ。どこにも行かない。私たちの冒険もここまでだね。でも楽しかったよ。ずっとシャルルと一緒だったから。ここを触ればいいんだね。